すごいね、慣れてる。じゃあこっち向いて。こいつなかなかサービスしちゃう。座って座って。そうや、すごいね。喧嘩してんのかな。泳いでる。モカちゃんのことしてる？すごいね。もう一体開いた。こっちを見てる。開いた早っ。ご飯食べないね。ねほら、そうや。回ってる。